切り捨てる。俺は最初から言ったぞ、二人とも守るなんて無理だって。早起きしてた。ん？え？俺、立夏が引きこもってから一度も姿を見たことないんだ。俺の前で部屋のドアを開けたのも、神山さんにもらったピュアクラのサインを渡した時のたった一度、ほんの少しだけ。それ以外はもうずっとカーテンの閉まった暗い部屋でたった一人、朝も夜もない生活をしてる。でも今朝早起きしてたんだよ。レンレンのためにピュアクラの表紙の雑誌が欲しいって俺に言うために。兄の俺じゃなくて神山さんなんだよ、今立夏の心を守ってるのは。雨宮カレンは握手会でアンチに罵倒されても絶対に誰も出禁にしなかったって立夏が言ってた。どんな人でも笑顔で誰一人切り捨てなかったって。神山さんならきっと今の俺に言うよ。何を言ってるの？私はずっと心配してるんだよ、長須さんのことを。長須さんを守れってきっと俺に言うよ。私もうわからない、長須さんのことどう言えば伝わるの？なんて伝えたら分かってくれるのねえ。どうして、どうして神山さんはいつも私のことを否定するの？え？私、神山さんのこと初めて見たとき綺麗な子だと思った。だからスカート履いたらもっと可愛いって思って。神山さんってどうしてスカート履かないの？もったいないよ。それだけだったのに。もったいないって何？自分にはそれ以外ないってこと？どうして私のことあんな風に言ったの？あれは私が変質者に太もも触られた時も、クラスのみんなを深刻にしたくなくて。みんな大げさ、たかが太ももだよ。神山さんにも笑ってほしくて。なのに。本当にそれでいいの？いつもそうやって上の方から私のこと見て、自分だけが正しいって顔してる。違う。私は何かに怒ったり不満を言ったりするよりも、ただニコニコ笑ってたかったんだよ。なのにどうして？神山さんの方がマシだったわ。いつも私だけ、私ばっかり。同じなのに。下着でグラビアやってた神山さんだって私と同じなのに。ああだって先輩って昔下着グラビアやってたじゃないですか。長須さんと同じことを言ってた子を知ってる。あの頃のピュアクラは本当に仕事がなくて、マネージャーがやっとの思いで取ってきたのが青年漫画雑誌のグラビアページだったの。人気漫画のキャラと同じ下着を着るって企画で、下着はその時の一度だけだったし、何よりやっと与えられた仕事が私たちはただただ嬉しかったから。呆れられると思うけど、本当に深くは考えてなかったの、下着になるってことの意味を。だから握手会の事件後の大量の誹謗中傷を私は全部真に受けた。アイドルは男に媚びを売るバカな女、自分のやってきたことってそうだったんだって思ってしまった。だからアイドルから女から逃げるために髪を切って男子の制服を着て、知り合いも誰もいない高校に入学したのに、そこにはアイドルだった頃の自分みたいな女の子がいて、私は腹が立った。その子のことが嫌いだと思った。その次は哀れだと思った。長須さんはいつだって奪われてばっかりじゃない。自分がやってることの意味に気づいてない子なんだって。でもそうだね、いつも笑ってニコニコ、私も本当はそうなりたかった。そういうアイドルを目指してた。ずっと髪型すら変えられなかったことも下着も、それは決して男に媚び売るためじゃなかった。ただ応援してくれるファンの期待に応えたかった。私のやってきたことは
それだけだったんだってようやく思えた。ごめんね。ごめん、それしかないなんて言って。長須さんは何も奪われてなんかない、何も。でも、でもね。見て、ちゃんと見て。私がつけられた傷を。あの時の犯人はまだ捕まってなくて、私は町すらまともに歩けなくなった。男の人はみんな犯人に見えたから。苦しかった、悔しかった。なのに私に憧れてくれた後輩に事件を知名度に利用するんですよねってキラキラした目で言われた時、長須さんにどうして女の子のアイドルは30歳になる前に消えちゃうのかなって言われた時、違うよって言えなかったこと、後悔しかなかった。アイドルがそんな風に思われてるのなら私が変えたい。アイドルはもっと楽しいものだよって言えるようになりたい。だって私は守らなきゃいけないから、残してきたみんなを。女の子の体は綺麗なものでしょ。あの人が信じてくれたアイドルを。警察に行こう。いろいろ聞かれて傷つくかもしれない。でもこうしてる間にも別の被害者が出てるのかもしれない。長須さんがその人たちを守るの、守ることができるの。その代わり私が長須さんを守る、絶対に守るから。私と一緒に行こう長須さん。ビアグラ最高。俺にも見せろって。つうか昔のより過激になってね。ミユリンおっぱいでか。ああ新センターの山岸ミユ、前から隠れ巨乳って言われてたよな。隠れずに最初から出せって。つうか落ち目だからってここまで脱ぐのかよ、助かるわ。おなんて。それさっきニュースで見たやつだ。ピアクラ3年ぶりランジェリー姿で発売前重版だって。ほら。ミクちゃんこれはその。いやいやミクちゃんはこういうの理解あるもんな。でもピアクラってそういうの今はやってないんじゃなかったの。ああセンター抜けて人気なくなっちゃったんだよ。だからまた下着になったの、どうして。いやまあそこは男って単純だから。レンレンが抜けなかったら他の子はこんなことしなくてよかったってこと。アイドルって大変。ミクちゃん優しい、ごめんなこんなもの見せちゃって。私は男の子のそういうの全然嫌じゃないよ。うわさすがミクちゃん。ミク今殴ったよね神山さんが。はあ、なんで。仕事なの、アイドルは仕事でやってるの、長須さんなんかとは絶対に違う。そんなんだからストーカーになんて会うんだよ。全部全部長須さんの自業自得じゃない。私の勝ちよ神山さん。今なんて言ったの。ストーカーが自業自得。いや見ないで見ないで神山さん。神山さん。ミク保健室行くよ。てかミクに嫉妬してるからって普通殴る。あの人最低。何喧嘩。違う、アイドルは私のやってきたことを。サラどうしよう。私どうしよう。ニナえミユが
私のやってきたことは。おい、ヒカル、なんで神山さんを追いかけねえんだよ。本気で神山さんがあんなこと言うと思ってんのか。本気かどうかは関係ない。口にした言葉が全てだ。同じだ。神山さん、立花を傷つけたクラスメートの女子と同じことを長瀬さんに言ってた。いや、だからそれは。堀内くん。辻さん、ストーカーなんていないよ。え、最初から騙されてたんだよ。証拠もある、うん、全部長瀬美久の自作自演なんだよ。動画も見て。